メリンコあるいはミリンコとは、ブラジルのリオグランデとする州南部からウルグアイにまで伸びている入リ江の大湖である。北にあるより大きな隣のパトスコのように、メリンコは砂地やところによっては不毛な半島によって隔てられている。メリンコは、周囲108マイルで6マイルから22マイルの幅になり、湖の周焉は、 パトスコよりも不規則であり、航行可能なサンゴンセロ水路を通してパトスコに注いでいる。メリンコは大西洋とは直接通じていないが、リオグランデはラグーンといくつかの港の両方に対して入り口を確保している。湖の南部はウルグアイの領土に横たわっているが、条約で定められた航行権は絶対的にブラジルに帰属している。これらの湖は、 両方は明らかに古代において海岸線の沈下によって風と潮流の働きによって作られた砂浜に閉ざされたままとなっている。これらの水面は海面とほとんど同じ高さだが水は潮流の影響を受けリオグランデから少し離れたところでは気水域となっている。ウルグアイの国境線の一部を成しているジャグアラン側はメリン港に注ぎ十六マイルまで 航行可能でジャグアランの町を越えたところにある。ありがとうございます。